理不尽の正体。松浦フェラーリ事件の理不尽は5層あった。1.7 億課税の真相。表層1。開幕。エイベックス会長松浦正俊の投稿が話題になりました。フェラーリを売却した際の税金について理不尽だと訴えたのです。しかしこの話で本当に注目すべき論点は税金の金額ではありません。争われていたのはもっと根本的な問題でした。フェラーリは本当に車なのか。ここから全てが変わっていきます。2. 発端。松浦氏は SNS でこう投稿しました。日本では実際には支払っていない費用まで支払ったものとみなされ、実際以上の利益があったとして課税される。この投稿は瞬く間に拡散し、多くの反応を呼びました。富裕層のわがままだという声もあれば、国の課税は理不尽だという声もありました。しかし拡散していく過程でいくつかの数字が一人歩きを始めていたのです。3. 整理。ここで一度正確な数字を整理しておきましょう。松浦氏本人が X で公開した内容によれば、購入額は5億円、売却額は 8.5 億円でした。実際の利益は 3.5 億円になります。そして日本の税金は約 1.7 億円だったとしています。これは利益のおよそ半分に当たります。つまり手元に残るのはおよそ 1.8 億円です。黒字です。赤字になったという話は少なくとも本人の発表を見る限り事実とは異なります。4. 拡散。ではなぜネット上では税金が利益を上回るという話が広まったのでしょうか。これは税理士の菅原雄一氏が動画で言った別の設定によるシミュレーションが元になっています。5億円で買った車を8億円で売った場合という仮の数字を使った試算です。この試算では条件次第で8250万円から最大で3億4900万円まで税金が変わる可能性があるとされました。一番衝撃的な数字だけが切り取られ、まるで松浦氏に実際に起きたことのように広まってしまったのです。5. 伏線。本人が公表した実際の数字と第三者による過程のシミュレーション、この2つが混ざり合ったまま世の中に広まってしまいました。これが今回の騒動の入り口にある最初のねじれです。ではなぜフェラーリのような車にはこうした複雑な計算が発生するのでしょうか。次の章でその仕組みを見ていきます。メカニズムと制度の設計思想。1. 仕組み。自動車は使えば価値が下がるものとして扱われます。税法はこの価値の下がり方をあらかじめ決められた計算式で機械的に算出します。実際に市場でいくらの値段がついているかとは関係がありません。例えば5億円で買った車が8億円で売れたとします。普通に考えれば利益は3億円です。ですが税法上はこう計算されません。何年も乗って価値が2億円まで下がったものとみなします。すると利益は6億円として扱われることになります。これがみなし減価償却と呼ばれる仕組みです。値上がりする資産に限らず価値が想定より緩やかにしか下がらなかった場合にも同じように起こり得ます。2. 除外。疑問を持つ人もいるでしょう。普段乗っている自家用車を売っても税金がかかったという話はあまり聞きません。これは所得税法という法律に理由があります。生活のために使う家具や衣服、そして普通の自動車を売って得た利益は非課税と定められています。なぜこの規定が作られたのでしょうか。実務家向けの解説書や税法学者の水野忠常氏の見解によればいくつかの理由が挙げられています。家庭用の動産はそもそも投資や投機のために持つものではないということ。そして画一的な計算式で出された利益はたまたま計算上生まれたに過ぎない場合があるということです。フェラーリのような希少な車はこの非課税の対象から外れます。生活に通常必要な動産とは扱われないためです。3. 原価。ここで税法上の取得費という言葉について確認しておきましょう。多くの人は取得費というと実際に支払った金額そのものだと考えます。ですが税法上はそうではありません。取得費とは税法という計算の仕組みが導き出した一つの数字に過ぎません。現実のお金の動きと税法上の数字の動きは別々のものとして進んでいきます。この違いを理解しておくと、なぜフェラーリの売却で実際の利益より大きな金額が課税対象になるのか、より深く理解できるようになります。4. 原則。税法にはいくつかの基本となる考え方があります。公平であること、中立であること、そして簡素であること。この3つは時に互いにぶつかり合います。生活動産の非課税もこの3つのせめぎ合いから生まれた一つの妥協の産物だと言えます。国際比較と日本だけの検証。1. 比較。日本以外の国はこの問題をどう扱っているのでしょうか。
松浦氏が投稿の中で挙げた国々を中心に確認してみました。イギリスとオーストラリアでは車そのものが税金の対象から一律に外れています。実際の値段がどう動いたかとは関係がありません。イタリアと韓国では個人が持つ動産の売却はそもそも課税の対象になりません。ドイツでは1年を超えて持っていた場合税金はかかりません。オランダには個人に対するこの種の税金という制度自体がほとんど存在しません。アメリカとカナダは税金がかかりますが、実際に支払った金額をそのまま使い、機械的に価値を引き下げるということはしません。2、累計。こうして並べてみると、いくつかの方に分かれることがわかります。カテゴリーごと免除する方、個人の資産は最初から対象にしない方、保有期間で区切る方、制度そのものがない方、そして実際の金額のまま課税する方です。税金をかけながら、なおかつ機械的に価値を引き下げて課税対象を膨らませるという日本のような組み合わせは調べた範囲では見つかりませんでした。3、視座。ここで日本が遅れているのだと考えたくなるかもしれません。ですが、それは正確ではありません。イギリスの一律免除には指摘されている問題があります。値上がりが見込める車や時計を選んで買う富裕層にとって税金のかからない資産の逃げ場になっているという指摘です。カテゴリーごと免除するという仕組みは市場が大きく変化した今、意図しない形で一部の富裕層を優遇する結果になっている面があります。日本の仕組みはこうした抜け道を生みにくい設計だとも言えます。どちらが優れているかは簡単には決められません。4、不明。ではなぜ日本だけがこの特殊な組み合わせを選んだのでしょうか。手がかりをたどると、事業のために持つ資産に対して日本にはもともと厳格な減価償却の計算方法がありました。個人の資産にまで課税を広げる際、この既存の計算方法をそのまま当てはめたと考えられます。ですが、なぜ他の国が同じ選択をしなかったのか、そしてなぜ日本だけがこの流用に踏み切ったのか、その決定的な理由は現存する資料からは確認できませんでした。ここは正直にわからないとお伝えします。この資産は本当に車なのか。1、判明。ここで一つの参考になる事例を紹介します。松浦氏本人のケースとは別の話です。フェラーリの希少なモデルをめぐって国税と争われた訴訟がありました。東京地方裁判所令和5年の判決です。争われたのは事業者が所有していた車両の扱いについてでした。個人の売却である松浦氏のケースとは当事者も背景も異なりますが、みなし減価償却という同じ仕組みをめぐる争いとして深く関わってきます。2、争点。税法には使用または期間の経過により価値が下がる資産という言葉があります。この言葉に希少なフェラーリが当てはまるかどうかが争点になりました。国側はこう主張しました。車という種類の資産である以上、走るという本来の役割を基準に判断すべきだと。裁判所もこれを支持しました。まだ公道を走ることができ、製造から十数年しか経っていないことから骨董と呼べるほどの資産ではないと判断されたのです。3、異論。一方でこの判断には異論もあります。2025年に発表されたある研究論文はこの判決に疑問を投げかけました。著者は車の客観的な市場価値そのものに注目すべきだと主張します。取得した時よりも高く売れているのであれば、その車の価値は下がっていない。だとすれば、そもそも価値が下がる資産という枠組みに当てはめること自体が誤りではないかという立場です。裁判所とは違う基準で同じ問題を見ているのです。4、本質。ここまで来ると松浦氏が最初に投げかけた疑問の本当の姿が見えてきます。支払っていない費用が支払ったとみなされるという言葉は感情的な訴えに聞こえます。ですが、その奥にあったのはもっと根本的な問いでした。この車は走るための資産なのか、それとも眺めて楽しむための資産なのか。税金の高さを嘆く言葉の裏に資産の定義そのものを問う論点が静かに眠っていたのです。公平性と誰が得をするのか。1、公平。税法には一つの見方があります。個々の事例だけを見れば理不尽に思えることがあります。ですが、制度全体で見たとき、それは公平さを保つための仕組みかもしれません。フェラーリという一台の車だけを見れば理不尽な課税に見えます。ですが、もし例外を一つ認めれば、次から次へと別の車について同じ主張が出てくることになります。どこかで線を引かなければ制度そのものが立ち行かなくなるのです。個別の正しさと全体の公平さは時にぶつかり合います。2、格差。もう一つ考えておきたい視点があります。このような複雑な議論を実際に使いこなせるのは誰でしょうか。優れた税理士を雇い、専門的な知識を持つ一部の富裕層です。制度に例外を増やせば増やすほど、その例外を活用できる人とできない人との間に
新たな差が生まれてしまいます。単純なルールには単純であるがゆえの公平さもあるのです。3、方向。似たような話として世界的な富裕層への課税強化という議論があります。近年国際的な会議の場でも取り上げられるようになりました。ですがこれは今回の話とは向きが逆であることに注意が必要です。富裕層への課税強化は実際より低く申告されている利益に正しく課税しようという話です。フェラーリの問題は逆に実際より高く見積もられた利益に課税されているという話です。似ているようで方向が全く違う問題なのです。4、流出。最後に松浦氏のもう一つの主張を確認しておきましょう。この税制のせいで日本の資産が海外へ流出してしまうという主張です。お金の流れだけを見れば5億円を払い 8.5 億円を受け取っているので日本にとっては利益が増えています。海外への流出ではありません。ですが希少な車という現物そのものが国内から失われていくという意味ではまた別の問題が見えてきます。国内の富裕層が重い税負担を避けてこのような資産を持ち続けなくなれば結果として買い手は海外の人ばかりになっていきます。お金の流れと物の行方は別の話として分けて考える必要があるのです。アウトロメタな結論。1、解雇。ここまで一つの投稿から始まった話を順番にたどってきました。数字を確認し仕組みを解き明かし世界の国々と比べ判例と学説を見て公平さについて考えました。最初はただの理不尽だという一言でした。それが掘り下げるたびに姿を変えていきました。2、告白。正直にお伝えしたいことがあります。この動画を作る過程で私自身も何度も間違えました。最初に整理した数字は後から誤りだと分かりました。参考にした判例も一度は実在しないものだと思い込み後で実在すると分かりました。逆に正しいと思っていた説明が根拠をたどってみると言い過ぎだったこともありました。もっともらしい説明ほど実は疑ってかからなければならない。今回一番強く感じたのはそのことでした。3、遠い。理不尽だという言葉はとても分かりやすい言葉です。ですが分かりやすい言葉の奥には大抵もっと複雑な事情が隠れています。今日のお話もそうでした。最初に見た理不尽という言葉と今あなたが持っている理解との間にはどれくらいの距離があったでしょうか。次に何か理不尽だと感じることがあった時その一言の奥にどんな事情が隠れているのか少しだけ立ち止まって考えてみてください。